あ、もう雨降ってんのか。さあやるぞ。今日はリアルに朝まずめ。追尾あるかもしんないですよ。さあ今日もね来ました、朝まずめに。もうすでに小雨が降ってるんでね、ちょっと早く仕留めて。やばいですね。まあ今何時だ、今4時40分なんで、できて6時かな。できて6時までをやっていきます。結構ね今日午後なんで、やっぱねこう梅雨って雨が降るけど雨の日釣れるんですよね。さあ今日はね子供を送らんといかんから、どっちにしろ6時にやめて、家まで1時間半1時間ちょっとかなかかるんで、サクッと釣っていこう。なんなら6時から午後ですからね。7時かな。なんかこう嵐の前の静けさ感がありますね。今日やばいらしいです。でもほんと2時ぐらい結構降ってたんでどうかなと思ったけどよかったっすよ。風のおかげで飛ぶ。そうです。82です。結構潮効いてるな。結構雨降ってから赤テープでもよかったかな。紫か持ってきてないもんな今日。もう何？絶対コツンってなったよ。魚かな。いやもう絶対触ってるってさっきから。イカパンチなんですよ全部。ベイトと思ってたけどやっぱ魚じゃない、絶対イカだこれ。ダメだな。小さいんだろうな。いやーゲソカット。いやーこれは小さい。ごめんねごめんね。小型すぎでしょ。やってもうたなゲソカット。結構流れてるぜ。12杯は釣っていきたいけどな。
げそっちゃったからな。一瞬触ったな。絶対後ろついてるな。よっしゃー、これは来たー。もう右ではよしてくれ。離れたな。いや多分追尾してそうだったんですけど、もう引きが弱くなったんで。追尾なし。そりゃ右でするわな。いいよ。はい、とりあえずゲットですね。1杯目メス。降雪してない。今日はだから1杯持って帰ればいいかなぐらい。釣れたけどちょっと可愛いサイズでしたね。あいつはねグーって持っていきました。やっぱついてたんでしょうね、後ろに。楽しいですね。あと多分僕ら最近運動してるから歩いてくるのがいいんですよ。また昔だったらだるーとか言ってるんですよ。メスか。でもあれにオスがついてたらキロあったんでしょうけどね。最初結構引いたのにな。ほら来たよ。嘘。もう今めちゃくちゃライン走ったけどな。ついてないな。後ろ近くにはゲソカットしたかな。あと1杯。一応ね、雨降ってたらやめようと思ってたんですけど、車で寝ててもう2時ぐらいには終わったかなと思ってました。土砂降りで。でも予報通り止んだんで、天気予報も当たるもんですね。当たって当たり前やろうけど。ちょっとな、パッとせんのエビ変えよう。マイワシ。
もしもし。はいはい。ぽいっすね。着きましたね。そうです、奥にいますよ。今いっぱいイチローさんと来てて、そうですそうです、今一杯ずつです。はい、今更来ました。なんかジム行った日は全然腹減らないんですよ。なんか2日休んだらもうなんか休んだ日は絶対腹減るんですよね。プロテインはあります。乗らず。うわ、めちゃくちゃ塩重たい今日。今うわ、めっちゃ重たい。変わったぞ塩が。やっと来るんじゃないのこれは。そんなこと言ってたら目覚ましがなったな。それ危ねえ。走れ走れ走れっつって、昨日そこになんか協定の券3枚落ちてましたから。あ、そうですね。あ、抜けたー。今こまそうだったからゆっくり合わせたんですよ。うわ、やってもうた。うわー、やってもうた。ビッグモーター持っていったのにな。やっぱダメだ。今日朝ゲソカットしたじゃないですか。あれのせいでなんかこう怪しいの強く合わせきれない。あ、やばい、タイムリミットまであと2分。あと1分になった。やばい、あと1分で釣らんといかん。いや、6時に出らんと7時ちょっとに着かないんで。しまった、ここから車まで歩く距離を考えてなかった。やばい。はい、ということでね、今日はゲソ、イカ、そしてバラシという感じになりましたけど、まあやっぱ雨の日はね結構釣れるんで、まあね雷とかがあるといけないですけど、まあ、ちょうど雨が降って止んだ後ですね。でそれで2時間ぐらい余裕がありそうだったんで、まあ朝だけちょうど真面目にかかってたんで来たんですけども、まあ、水潮とかいろいろ言うけど、まあ全然関係なく釣れるんで、まあ加工は別ですけど、ぜひやってみてください。もう目の前雨ですからね、逃げます。またやりましょう。